回どうしてこのドラゴンボールから始まったのかと言いますと、ちょっと気になるものがあるんです。見てください、こちら。たくさんドラゴンいますね。ちょっとこれ気になるので早速行ってきたいと思います。これなんだろう。いやもうこれ圧巻ですよね。急に日本じゃないみたいな雰囲気が出てますけれども、うわー、また入るとドドンとすごい光景が広がりますね。ここ一体何なんだろう。ちょっとお話聞けないかな。うわー、独り占め。いやちょっと気になることだらけなのでお話をお伺いしたいと思います。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、こちらはどういった場所なんですか。これはですね、台湾とか中国の神社になりますね。はい、その台湾の神社がどうしてここの坂戸にあるんですか。実はですね、これは個人が建てたお宮さんなんですね。病気が良くなった恩返しとして建てたお宮さんです。お告げでこの場所にされたんですね。ここがベストスポットだよって。そうですね、縁も怒りもないですね。あ、そうなんですね。はい、ちょっと不思議な場所なんですね。不思議。はい、でももう通る方はね、これなんだろうってもう一目でもう引きつけられますよね。そうですね、これは大きな台湾の神社の特徴はこの黄色い瓦、あと竜の数も本当に多いですね。ここは5000頭以上の竜がいます。以上。そうです、そうです。そうなんですね。はい、もう数えることもしないやっぱりこう本場のというかもう映画のセットみたいなくらいも立派なので、はい、なんかこう撮影というか、 なんかコスプレとかしに来る方とかもいらっしゃるんじゃないですか。そうですね、コスプレもいらっしゃるし、あとこういう結構ロケとしても使われます。ただしやっぱちゃんとルールに基づいて何でもいいっていうわけではないのでね、やっぱりルールも守っていただいて、でこう撮影もしていただくっていうことはできます。5000頭の竜が昇る青天宮は台湾から一流の宮大工を呼び寄せ、1981年から15年かけて作られました。国内の銅鏡建築では最大級の建物だそうです。最近なんですね。わあ、なんだこれは。台湾式のおみくじになります。おみくじ、はい、なんか日本のとまた違いますね。そうですね、じゃあ一緒にやってみましょうかね。はい、はい、じゃあまず奥に向かって一礼をしてください。で、よく混ぜて一本を引いてください。これ。はい。で、この番号を覚えていただいてください。24番ですね。はい。この番号でいいかどうかを神様に伺わなきゃいけないんですね。で、これはですね、片側陽で片側陰が書いてありますね。書いてある、確かに。でこれ、床に落として陰と陽が割れないとその番号の許可は下りないんですね。なるほど、分かりました。じゃあやってみましょうかね。はい、じゃあまず始めますので、まず陽陽にしますね。で丸く持っていただいて、こう丸くね、丸く24でよろしいですか。これ陰なので、その24番じゃないよっていうことでこれ一発で決まる方もいれば何回も。そうですね、だから少し迷いがあるとなかなか変えない場合があるので。迷いがあるじゃあまたよく混ぜて、はい、これ、はい、40番。40番でよろしいですか。あ、出ましたね。 OK です。番号は決まったので、ここからその番号の内容を引きます。40番、あった。これを開けますね。開けますね。じゃあで巻物みたいになっているので、はい、その輪っかを取っていただいて。そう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 、はい、なんでしょうかね。じゃじゃん、小吉。小吉ですね、はい、しこりが取れる様ですね。ほう、だから少し悪いことから少しずついい方にね、取れていきますよっていう。なるほど、プラスに向かっていくと。プラスに向かっていってますね。さきこさん、思い当たるしこりはありますか。なんかあったかなでも私結構最近なんか順調というかすごく楽しく過ごしてたから、これ以上ねいいことあったらすごいハッピー人間になっちゃうかも。あ、笑うのが一番、明るく楽しく振る舞うのが一番、本当これはモットーにして生きてることなのでいいかも。
台湾の方ではおみくじはですね、持って帰って読み直すのが風習なので、なるほど、まあ、ぜひね、こう記念にしてください。はい、もう大切にします。はい、うわ、そしてこちらはこちら、ま、すごいです ですね、本殿になりまして、本殿、はい、うわ、また一段と大きくなっております。すごいな、もう龍もたくさんいて。そうですね。こちらは、はい、こちらでは台湾の参拝を紹介しております、はいはい、台湾の参拝はですね、お線香を持ってお願いするのが特徴になります。で、願い事はこと細やかに、でそれでお線香が長いですね。で、自分の気持ちがそのお線香の煙で天に伝わるっていうことなので、確かに日本のよりも長い、そう、長いですね。竹の芯が入ってますね。はい、お願いする神様の名前は三聖道宗様、神々様ですね、はい、あと自己紹介ですね。例えばどこから来た、誰それです、何歳です、それからお願い事してください。はい、ごゆっくりどうぞ。お願いしましたでしょうか。はい、じゃあお線香を立てます。お願いした後に今度12回お辞儀をします。で、同じように膝をついて、はい、で合掌して、手はですね、上に向けて台へつけて、また合掌します。これを12回繰り返します。じゃあお立ちください。はい、で12っていう数字は12子、12ヶ月、12時間常に見守ってくださいっていう意味があります。で、男女は違いますね。女性の方はこっちで、男性はこっちですね。女性は陰の方で、男性は陽になります。ありがとうございます。はい、でちょっと引き続き中いろいろ見せていただいていいですか。はい、せっかくですからね。はい、おゆっくりどうぞ。ありがとうございます。じゃあちょっと行ってきます。はい、どうぞ。まだまだ見たいところはたくさんあるんですが、それはまた次回お楽しみに。